ねえねえレイナ聞いて、突然どうしたんだ？この前、戦争関連の映画作品を見たんだけど、特攻兵器で敵に突っ込むシーンが衝撃的すぎたよ。確かに、あんな戦法を取るなんて考えられないもんな。私だったら怖すぎて絶対に乗れないわ。でも、特攻兵器についてはあまり詳しく知らないのよね。それじゃあ今回は、日本海軍が生んだ最悪の特攻兵器オーカについて解説していこうか。オーカ、名前はかっこいいわね。アメリカ軍にはバカボムと呼ばれていたぞ。とんでもない名前つけられてるんだけど。というわけで早速、オーカについて解説していくぜ。それでは皆さん、ゆっくりしていってね。オーカについて解説する前に一つ問題だ。問題？なんだろう？そもそも特攻とは何のことでしょう？え、そんなの、あれでしょ、あれ。特攻って特攻じゃないの？特攻というのは特別攻撃のことを指し、戦死を前提とする特攻を目的として発明された兵器を特攻兵器と呼ぶんだ。やっぱり戦死を前提とした兵器なんだね。中には戦死を前提としない兵器もあるんだが、今回紹介するオーカは、戦死を前提とした兵器なんだ。でも、どうして戦死を前提とした兵器である必要があるの？日本の陸海軍では、劣勢となった太平洋戦争末期に、戦局を打開するために、自爆攻撃などを行う特攻兵器が開発されるようになったんだよ。遠隔操作の兵器は作れなかったの？遠隔操作型の爆弾は構想にはあったものの、当時の遠隔操作技術は精度が低く、残念ながら自動化には程遠いものだった。だからって、人を乗せればいいってならないでしょ。そして、太田昭一海軍特務少尉が、誘導装置の精度が悪く、実用化には程遠いという事実を知り、誘導装置を人間に置き換えるのが、一発必中を実現する近道だと確信して、オーカが生まれることのきっかけとなったんだよ。その発想は最悪すぎるでしょ。こんなの道徳的にありえない。その後、太田は当時の東大にこの計画を持っていき、研究の協力を仰いだんだ。こんな計画に心よく賛同するの？技術者たちもこんなもの作ったら恥と反対していたし、東大航空研究所の教授も、生還の可能性が全くないことを知ってあまり協力的ではなかったぜ。あれ？思ったより現代の私たちと同じ考えじゃない？だとしたらどうしてオーカが生まれてしまったのかしら？それは太田のある一言があったからなんだ。どんなことを言ったんだろう？太田は自分が乗って行くといい、どうしても人力を借りなければならないことを必死に熱を込めて各方面に解き回った。その熱意に賛同して研究が開始されたんだよ。そんなに熱い男だったんだね。戦局を打開したい気持ちが溢れた結果なのかな。それが、結局太田はオーカに乗ることはなく、何かとイチャモンをつけて最後まで乗らなかった。そして戦後は偽名を使い生活して逃げたんだぜ。クソすぎるでしょ。こんな最悪な兵器を考えておいて、やっぱ自分は乗らないなんて考えられない。結局、このオーカが完成してしまったんだ。なんか質素な見た目というか、無駄がないという感じがするね。オーカの急降下時の最高速度は983キロ、総重量の半分以上を占める 1.2 トンの鉄鋼榴弾を抱え、機体のほとんどは木と鋼でできていて、翼はベニヤ板で構成されていたんだ。爆速で敵に突っ込み、火力で爆撃するための兵器ってことがその情報だけでよく伝わってくるね。それにしても、ベニヤ板は衝撃だよ。オーカは自力で飛行することが不可能で、母機に吊るされて目標付近で分離し発射され、搭乗員が誘導して目標に体当たりさせるんだ。一度離されたら帰ることは不可能じゃん。母機からの切り離し後に固体燃料ロケットを作動させ加速。ロケットの停止後は加速の勢いで滑空して敵の防空網を突破した後に、敵艦に体当たりを行うよう設計されていたぜ。それって母機を撃破しちゃえば一網打尽だし、母機が狙われるリスクも高まりそうじゃない？勘がいいな。しかも、オーカは航続距離が短いことが弱点で、母機を目標に接近させなくてはいけないんだ。想像以上にリスクが多いね。計画通り敵に命中させられれば致命的なダメージを与えられそうだけど、当たるかどうかが心配だよ。それでは気になるオーカの実際の運用について見ていこう。1994年10月に人雷部隊を編成し、司令は航空特攻開始の進言をしていた岡村元春が任命された。人雷部隊って、特攻部隊なんだよね？最初は特攻部隊ではなく航空隊新設と同様の手続きだったけど、実質的には特攻部隊だな。どんな人が選ばれるのか気になる。司令の岡村はオーカを搭載する攻撃機体の指揮官として、危険度が高い任務を遂行できるだけの多くの修羅場をくぐった人材が必要と考え、航空雷撃のスペシャリストで弱気を助け強気をくじくために、自己犠牲の精神を持っている野中五郎少佐に白羽の矢が立った。なんか凄そうな人だね。技術だけじゃなくて、精神面も強い方だったのかな。それに加えて部下の統率力に優れていて、自分の立候隊を野中一家と呼ばせるほどだったんだ。実力があって部下からの信頼が厚いなら、かなり優秀な人物であることは間違いないね。でも、そんな人が特攻するなんて。その優秀な人物である野中は、このオーカ作戦には強烈に反対していたんだよ。
それだけ優秀で精神も強い人でも、特攻するのは恐ろしく感じるんだね。いや、野中が大岡作戦に反対したのは、必死の攻撃を恐れているからというわけではないぞ。そうなの？この作戦の問題点って、必死の攻撃だと思うんだけど。航空雷撃のスペシャリストである野中はこの大岡作戦の戦法自体を否定し、司令部に断念させたがっていたんだ。具体的にどの部分の戦法がダメだったんだろう。さっきも少し話したけど、特攻機である大岡を敵まで到達させるのに、簿記で敵に接近する必要がある。その簿記の動きが鈍く、大岡を敵に命中させる流れが完全に不明瞭であり、そんな不完全な作戦に部下の命を懸けたくないと考えたんだ。確かに、命中できるかどうかの算段がついていないのに、軽々しく部下を特攻させることはできないよね。だから野中は軍の上層部に対して、国賊と言われたって反対すると断固とした姿勢を貫いたぜ。こんな上司がいてくれたら部下も頼もしいよね。でも、作戦自体はなくならないんでしょ？司令の岡村は野中の不安に対して、大岡攻撃には、日本中の戦闘機をかき集めて立候隊の援護に当たることになっている。軍令部の約束でな。と大岡を敵に命中させるために全力で守ることを話したんだ。当たれば敵に大ダメージを与えられるし、野中も必死の攻撃に恐れているわけじゃないから、その不安要素が解消されれば断る理由はないのか。そういうことだな。岡村の話を聞いた野中は、ひとまず安心した様子で作戦を続けることにした。他の隊員たちはどう思っていたんだろう。大岡を見た搭乗員は、翼のついた棺桶だよ、こんなもので死にたくないという人もいたぞ。そういった意見が出てくるのも当たり前だよね。様々な意見が交錯する中、1945年3月九州沖航空戦で大岡の初陣を迎えることとなる。どんな結果になったのか想像できないや。というわけで次に大岡の戦果と問題点について話していこう。1945年3月九州沖航空戦で、大岡部隊の出動を決めたんだが、作戦決行の数日前から戦闘機の損失や故障が相次ぎ、164機で大岡と簿記を守るはずが、55機の戦闘機しか用意できなかったんだ。え、それって最初の話と違うじゃん。日本中の戦闘機を集めて全力で大岡を守るから、野中は作戦を認めたんじゃないの？野中に安心しろと戦闘機が用意されることを話した司令の岡村は、いくらなんでも援護の戦闘機が少ないことを指摘して作戦中止を上層部に申し出たんだよ。そうだよね。本来の予定と大幅にずれたんだから中止するべきだと思うわ。ただ、当時の参謀であった岡木纏中将から、今の状況で使わなければ使う時がないよと言われ、作戦は断行されてしまったんだぜ。このまま作戦を続行したら、野中の危惧したことがその通りに起きてしまうよ。岡村は必死に作戦中止を訴えたものの上層部の意見を覆すことができず、悲惨な結果が待っていることを分かっていたため、野中に対して俺が行くと司令官である岡村自身が出撃することを告げた。どうして結果が分かっているのに、自ら命を捨てに行かなきゃいけないの？この岡村の発言に攻撃機体の指揮官である野中は、お断りします。司令、そんなに私が信用できませんか。今日だけはいくら司令のお言葉でも、ごめんこうむります。と言葉を荒げて岡村の出撃を拒否し、最終的には野中が出撃することになったんだ。お互いがお互いの命を大切に思っていたんだね。ただ、そんな気持ちがあるにもかかわらず、作戦当日に用意された戦闘機が21機にまで減っていて、もうどうしようもない状況に陥っていたんだ。ひどすぎる。それでも作戦は中止にならないんでしょ。ああ、作戦は続行された。しかも、出撃した大岡はアメリカ軍のレーダーに探知されてしまい、敵艦隊にたどり着くことなく、全機が簿記と共に撃墜されてしまったんだ。野中の言っていた通りの事態になっちゃったよ。人間の命を何だと思っているのか。野中はろくに戦闘機もない状況ではまず成功しないよ。特攻なんてぶっ潰してくれと遺言を残していたのにもかかわらず、この悲惨な結果に終わった初陣以降、大岡隊の出撃は10回にわたって続いたんだぜ。どうして初陣で最悪の結果に終わったのに、人の命を消耗品のように使ってしまうんだろう。最終的に大岡は大岡の搭乗員55名を含む、829名もの戦死者を出してしまったんだ。敵に命中させることはできなかったの？アメリカ側の記録との照合で、体当たりに成功したのは一度だけだったんだ。当たれば強力かもしれないけど、当たったとしても悲しすぎるよ。司令官であった岡村もこの作戦のことを思い出すたびに、涙が溢れてしまうようになったみたいだな。こんな作戦に部下を出撃させたって考えると心も痛むよね。このような惨劇を生み出した大岡は、最悪の特攻兵器と呼ばれるようになってしまったんだぜ。そう呼ばれるのも納得だよ。構造的には一度出撃したら脱出不可能。使用にあたっては、簿記で敵に接近しないと命中は困難。そして、人道的に最悪な兵器、この3つの問題点から、いかに恐ろしく、最悪な兵器だったのかわかると思うぜ。一番は、人道的に問題があることに意識が向くけど、戦法や構造だけ見てもいいものとは言えないよ。
この兵器にアメリカ軍は驚きつつ、皮肉を込めてバカボムと名付けていたからな。そう言われてしまうのは悔しいけど、否定することはできないよ。ただ、日本のために出撃した人にそんな感情は一切湧かないけどね。最後に、大岡の意義とその後について話していくぜ。大岡の意義って何なの？結局、体当たりは一回だけだったし、多くの人の命が失われたわけだし。そもそも戦争というものがいけないんだけど、その中でも必死の特攻兵器である大岡などは非人道的すぎる兵器であり、日本の隊員だけでなく、それを目の当たりにしたアメリカ軍にも恐怖を与えていたんだ。バカボムって名前は付けられたけど、こんな兵器は誰がどう見ても怖いよね。皮肉を込めた名前は付けられたものの、アメリカ軍は大岡を最も危険な攻撃兵器であるとして、全軍に大岡の特別対策法を周知させていたレベルだったんだ。そんなに恐れられていたの？まあでも確かに、当たれば損害がでかすぎるもんね。まあ、それ以上に大岡の搭乗員や部下を出撃させた岡村の精神的ダメージが大きすぎるんだけどな。本当に、大岡を開発した太田は恨まれそうだよ。実際、当時の搭乗員は太田のことを嫌いでした。あいつがこんなものを発明したから、俺たちは死なないといかん。と不満や恨みを募らせているものが多かったんだ。それで結局自分は乗らなかったんだから、恨まれて当然だね。大岡がもたらした精神的ダメージは、それにとどまらず、終戦を告げられた岡村は悲しみふんどし、以降心は晴れることなく、残った部下たちの就職斡旋などを終え、敗戦処理が完了すると自ら命を絶ってしまったんだ。野中に出撃させてしまったことをずっと悔やんでいたんだろうね。この作戦がなければ、両者とも失われずに済んだ命だったかもしれないのに。この最悪の特攻兵器は敵にとっても、味方にとっても最悪だったわけだな。二度とこんな兵器を生み出してほしくないよ。というわけで今回はここまで。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録もお願いします。メンバーシップも開設しているので、興味がある方はそちらの方もぜひ覗いていってください。それでは皆さん、最後までご視聴していただき、ありがとうございました。